かの者に風のごときカルソ。かの者の剣とな。癒しの力よ。闇を滑る者の力、死んでもらおう。腕を鈍らせるわけにはいかんか。風のごとき軽さを。
を守る盾となる。かの者を守りたまえ。参ります。これでもっとレディン様のお役に立てる。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となる。闇を張る。ボーゼル。ボーゼルを。ああ、やったな、レディゴス陛下。そうだな。陛下、闇の脅威は。約束はできん。だが、それで十分です。レディン、どういう意味だ。お前はどうしたいのか。バルディアもダルシスも、国を越えて手を取り。ならば、つい先日まで、バルディアと帝国は戦う。そうか。王子。ああ、戦いは終わりだ。戻るぞ、バルディアへ。私の魔力をもってすれば、こんなものです。モーゼル率いる闇との決着をつけ、ついに
これまで以上に王子に尽くしましょう。